はい、どうもこんばんは、大キャノンです。今日は、またね、ちょっと本屋さんであるものを買ってまいりました。そしてはい、ペコパフ最後をね、まだちょっと煉獄さん食べてないんですけど、ねずこです。ねずこは当然アマオイチゴミルキークリームね。はい、で、まず食べますね。今日買ってきたのはですね、はい、じゃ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 ん、これでーす。はい、モア8月号。はい、この煉獄さんと炭治郎が無限列車で眠らされた時の絵ですね。これが表紙になってる。はい、あ、ちなみにこれは本屋さんがなんかコミック買った人にあげるやつらしいんですけど、なんかくれました。はい、いやー、これすごいよね。ただこれまあ女性誌なんですよね、一応中身はね。なんか女性のためのなんかやつなんで、あんま中身は私にとってはそんなにあれではない。これなんか鬼滅のページとかあんの？なさそうですね。表紙と付録だけ？あ、違う。花江さんと紀藤さんの。14ページ。炭治郎と禰豆子の声優さんの、なんか、インタビューみたいなのが載ってます。はい。ぜひね、ちょっと好きな方はね、ゲットしてみてください。そして付録が、これでーす。すごい、なんかずっしりとしてますね。すごいな、これは。なんか昨日のね、今日の朝あげた、キングダムのグッズにもノートがあって、ノートがすごい充実して、これすごいしっかりしてますよ。中身はこの炭治郎と禰豆子が。あ、全員、あ、いっぱいいる。煉獄さんと、富岡と、忍ぶ。で、煉獄さんと決めて、して、もうすごいね、このノート。素晴らしい。いやー、なんかいろいろね、こういうのが増えていきますな、どんどん。いやー、またね、日曜日が終わっちゃいますよ。はい。まあ、この大雨がすごかった日曜日でしたけれども、土日でしたけれどもね。皆さんはご無事だったでしょうか。それがね、今すごくね、一番だと思うので、はい。いや、今日この本屋さんでこれを見つけれてすごく嬉しかったですね。じゃあちょっとこれを食べたいと思います。これで煉獄さん以外は全部食べたのかな。ピンク色です。うまい。来週はさらになんかいろいろね、発売するものもあるんで、また楽しみにしたいなと思います。はい、それではね、今日ちょっと買ってきたもう8月号、そしてペコパフの禰豆子をご紹介しました。では皆さん、また明日から頑張りましょう。